You see two very beautiful lines on Nazca Plateau, Peru. One is a vertical line from Area 51 via Mount Popocatépetl, Mexico, and another horizontal line from Mount Elbrus, which is the holiest of all holy mountains in the world. Both lines cross each other in here, as you see here, forming a part of so-called Grand Cross in Nazca. This fact indicates that the horizontal line from Mount Elbrus is one of the most significant major lines in Nazca. Yes, Mount Elbrus is the holiest of all holy mountains in the world, but why Mount Elbrus? Why is the line from Mount Elbrus here, crossing the vertical line of the Grand Cross in Nazca? Nazca には通称グランドクロスと呼ばれる最も長く最も太い2本のラインがあります。グランドクロスの縦線はエリア51からのラインで、そのほぼ真直線下にメキシコのポポカテペトル山があります。で、その縦線を東から横切るように、これまた長大なラインがあります。青山中の青山、つまりヨーロッパ最高峰のエルブラス山から引いてきたラインですが、なぜエルブラス山なのか。広し林市ハママセリージャパン。ここでもう一本重要なラインについて説明しておきます。ナスカのグランドクロスの縦線は正確にエリア51とメキシコのポポカーティペトル山を示しています。そしてもう一本横水平に走っているラインがあります。このラインは正確にエジプトのエトフにありますホルス神殿の方向を示しています。ホルス、またの名をラーと言います。そのラーは誰かについてゼカリア出陳はマルドックであると明言しています。つまりこうして神々がこのラインを中心に集合しているということになります。そして言うまでもなく右上から左下に走るこの水色のラインは人類創造の山、すなわちエルブラス山の方向を正確に示しています。そのことをご留意の上、続く動画をどうかご覧になってください。This is so-called the Eastern Orthodox Cross, or the Ace-Pointed Cross, a cross that remains now in Greece. I don't know if this cross is directly related to the Nazca lines, but it gave me a hint to solve the mystery of the Nazca lines. Besides this,At this present of time, there are three gods on this earth as human saviors. One is Cain Christ, the original god of human race, created in a foothill of Mount Elbrus. The other is Marduk, or Ra, the god of all gods, who has reigned as the ruler of the earth since theTime of Enuma Elis. And the other is Igigi, a Martian who loves humans so deeply and who is based at a point now called Area 51 of the present USA. Then, from the footholds
was the basis of these three gods, the summit of Mount Elbrus, the home of Ra Marduk, the temple of Etuf, and Area 51, draw three lines towards Nazca. From the summit of Mount Elbrus, from the temple of Horus, and from Area 51. The three straight lines intersect at the center of Nazca Plateau. And remember that Nazca is just below the straight line, now I call Route 1, connecting the number 2 pyramid of Giza to the east and Easter Island to the west. Human history began along with this Route 1. That is to say that, in other words, the group of Nazca lines were drawn by these three gods, King Crush, Ra Marduk, and Mahjong Igigi, and the lines represent another version of human history with these three gods on this planet. これはギリシャに残る東方正教会の十字架、つまり Eight Pointed Cross、 八方向十字架と呼ばれる十字架です。この十字架がナスカのライン群と直接関係があるかどうかについては私には分かりませんが、ナスカのライン群の謎を解くヒントをこの十字架が私に与えてくれました。広し林、浜松シティ、ジャパン。現在この瞬間において、この地球には人間の救世主として3人の神がいます。一人はエルブルス山で創造された人間種の元神カイン・キリスト、もう一人はエヌマ・エリシュの時代から地球の支配者として君臨している神の中の神ラー・マルドゥク、またの名をホルス。そしてもう一人は現在の USA のエリア51のある地点を拠点とし、人間をこよなく愛した人間の指導者、火星人イギギ。そこでこれらの神々の拠点であるエルブルス山の頂点、ラー・マルドゥックの本拠地エトフ神殿、そしてエリア51からナスカに向かって線を引いてみます。エルブルス山の頂点から、ホルス神殿から、そしてエリア51から、3本の直線はナスカの中心部で交差します。そしてナスカは東はギザのピラミッド、西はイースター島を結んだその直線の新直線下にあります。人間の歴史はこのルート1を基準にして始まりました。つまりナスカのライン群は3人の神々、カイン・キリスト、ラー・マルドゥク、そして火星人イギギによって引かれたものであり、これら3人の神々と人間の織りなす別バージョンの地球史を表現したものということになります。
Mr. Nico Giraldi, Rome, Italy, wrote to me as follows. Have you never studied the Egyptian meaning, Eye of Horus? Do you know about the fact that on the Illuminati or Masonic pyramid, prevalent in USA, there is an eye that represents the left eye of Horus, that is, blind. In the right one eye, the true eye of Horus, not the left one, that is, blind. The right that one similar to the eye of the falcon or the phoenix. あなたはホルスの目の意味についてエジプト語を勉強したことがないのですか？イルミナティやフリーメイソンではピラミッドの中に USA では広く知られていますが、ホルスの左目を表現しています。左目は盲目の目です。ホルスの真の目は右目であり左目ではありません。左目は盲目の目です。右目はファルコンあるいはフェニックスの目に似ています。そうです、右目はファルコンの目でオシリスの真の目です。ホルスの目はフェニックス神話を最もよく表現したものです。つまりエジプト伝説によれば目そのものがオシリスの一部を示しているということになります。言い換えると彼の目はセス、つまり暗黒の神がバラバラにした手足の一部にしか過ぎません。イシスはオシリスの一部と知るようになり、イシスはそれに新しい生命を与えるためそのバラバラになった体を一つにまとめたのです。体を結合させる前の命はセスの暗闇の中で生きていました。でセスは光のおかげで生き返ったのです。このことが理由でホルスの目は最短のシンボル、つまりアテフのシンボルと同一視されるようになり、同時にフェニックスは光のシンボルとなり、そしてその光が人間の心霊を表現するようになりました。事実ホルス、つまりラーの目はいくつかのケースではアトンの神のように光線を外に発する
太陽を表しています。その光線は人間の顔を表した壺の中に入っていきます。つまり人間の心はこれらの光線で満たされているというわけです。ホルスの目はギリシャ語のホロに訳され別の価値を持つようになり、結果的に中国語のタオ、ドウのシンボルとともに中国の伝統にもなっています。つまり生命の二元論、目がちょうど二つあるようにカルツージュ、中古代エジプトの花枠の装飾の中などに表現されています。また神話の中でもこうしたシンボルが表現されています。例えば頭から外に出ている蛇、あるいは第三の目の表現などにおいてです。もちろん目のシンボルは聖書の中に出てくる鷹はアポカリプス中ヨハネの黙示録の表現に見られるようにエジプト語あるいは絵の中でも表現されています。以上、林博士が翻訳しましたが、イタリア英語で意味がよくわからないところがありました。広志林、浜祭り、ジャパン。このニコ・ジェラルディさんからの投稿を簡単に説明しますと、このホルスの目は右目か左目かということです。なんだそんなことかというふうに思われる方もいらっしゃるかもしれませんけども、右目か左目か、これが重大な謎を解く鍵となりました。もう一度 Eye of Prometheus、 つまりプロメテウスの目をご覧ください。フリーメイソン、そしてその上位団体のイルミナティのシンボルマークにもなっています。この目を丁寧に見てください。これは右目なのでしょうか、左目なのでしょうか。右目が神の目、そして左目はブラインド、盲目になっているというのです。もう一度ホルスの目をじっくりとご覧ください。このホルスの目は右目ですね。向かって左側にある右目ということになります。そしてこれが1ドル札に刷り込んであるプロメテウスの目、あるいはホルスの目ということになります。これは右目なのでしょうか、それとも左目なのでしょうか。皆さん自身でご判断ください。じっくりとご覧ください。私はこれはやはり右目と判断しました。目の上まぶたのラインに注意してください。上まぶたが向かって右寄りの方に広く、そして左の方に細く狭くなっているのがわかります。ですからこれはやはり右目ということになります。がなぜ右目と左目にこだわるかということですね。ニコ・ジェラルディさんの意見によれば、右目が神の目、そして左目は盲目になっているというのです。そしてこのような論文を送ってくださいました。内容はともかくも、ではなぜ私がこうまで右目左目にこだわるかということですね。実はそのことを、右目が神の目であることを知っていて、そして絵画で表現した人がいました。言うまでもなく1500年後のイエス
です。ルネサンスに現れた1500年後のイエスは、ヴェロッキオ、ダ・ヴィンチという二人の操り人形芸術家を通して、それを私たち人間に教えました。それがイエスの洗礼という絵です。この絵を注意深くご覧ください。丸で囲んでみました。イエスと言われている人物の上に1羽の鳥が描かれています。この鳥の目に注意してください。向かって左側の、つまりこの鳥の右目はしっかりと描かれていますが、しかし向かって右側の左目は描かれていません。つまり盲目であることをこのような形でヴェロッキオとダ・ヴィンチは示しました。そのコンセプトはエジプトのホルス神のコンセプトと一致します。注意深くご覧ください。注意深くご覧ください。もちろん Discovered by 広志林です。が、なぜこの事実が重要かということについても説明しておかねばなりません。つまりこれがこの動画の結論ということになります。上がイエスの洗礼の中に描かれた鳥です。そして右下がフリーメイソンあるいはイルミナティのシンボルマークです。共に右目のみが描かれ、そして光線が四方八方に散っているところに注意してください。繰り返します。共に右目だけが描かれ、そして光線が四方八方に散っているところに注意してください。すなわち1500年後のイエス・キリストはこのような形で自らの姿勢を明かしたというだけではなくて、フリーメイソン、イルミナティと深く関わっていたということを示したということになります。繰り返します。左がヴェロッキオとダ・ヴィンチの合作と言われているイエスの洗礼の中に描かれている鳥です。そして右下がフリーメイソンあるいはイルミナティのシンボルマークです。このような形で1500年後のイエスはルネッサンスという時代にこの地球に現れて、自らのアジェンダを私たち人間に示したということになります。The statue of Baphomet is generally said to have been created by imitating a black goat. But is this opinion really correct? In the 16th century, for example, Giorgio Vasari included the Baphomet statue in his painting. Giorgio Vasari said to have been a disciple of Michelangelo Buonarroti. The Baphomet painted by Giorgio Vasari is a large snake in its lower body. Farther away back in the history, a statue with the same face as Baphomet was found in the grave of Queen Puabi in Uru. Queen Puabi is said to be the queen of Uru around 2600 BC.The lower body of the statue is also a large snake. Then I, Hiroshi Aishi, claim that Baphomet is not a black goat, but a snake, or that is to say that a dragon. I'll explain it here in this video. Baphomet 像は一般に黒ヤギを真似て作られたものだと言われていますが、本当にその見解は正しいのでしょうか。例えば16世紀に
ジョルジョ・バザーリはそのバフォメット像を自分の絵の中に描き込んでいました。バザーリはミケランジェロの弟子だったと言われています。そのバザーリの描いたバフォメットは下半身が大蛇になっています。またさらに遠い昔、ウルの女王プアビの墓からはバフォメットと同じ顔をした像が見つかっています。女王プアビは紀元前2600年頃の女王と言われています。その像の下半身もまた大蛇です。つまりバフォメットは黒ヤギではなく大蛇、つまりドラゴンだったのです。繰り返します。バフォメットは黒ヤギではなく大蛇、つまりドラゴンだったのです。それをこの動画の中で説明します。ヒロシ林、浜松シティ、ジャパン。Albert Einstein wrote that common sense is a collection of prejudices acquired by age 18. Yes, common sense is that once made, changing it is not easy. Let's take Baphomet as an example. In general, Baphomet is supposed to beKing Saturn, or has been associated with a Sabbath goat image modeled after a black goat. But is that really the case? I, Hiroshi Hayashi, prove in this video that Baphomet was created to imitate a dragon, and the god it represents is Enki-san Marduk.アインシュタインはこう書いています。常識というのはね、18歳の時までに得た偏見の塊なんだよと。その常識というのは一度作られるとそれを変えるのは容易なことではありません。例えばバフォメットを例に挙げて考えてみます。一般にはバフォメットは黒ヤギ、ヤギをモデルにして作られた悪魔の大王ということになっていますが、本当にそうでしょうか。私林浩司はこの動画の中でバフォメットはドラゴンを模して作られたものであり、それによって表されている神はエンキの息子のマルトク自身であることを証明します。浩司林、浜松シティ、ジャパン。最初に上の画面を見ながら結論を話しておきます。ジョルジョ・バザーリはルネサンスの時代にすでにバフォメットの絵を描いていました。で、このバフォメットには尻尾、尾があることに注意してください。そして左が今から4600年前に君臨した女王のプアビの墓から見つかったアーティファクトです。左から2番目です。で、これは一般には牛と言われていますが、牛ではありません。牛の形とは違います。と同時にですね、このアーティファクトの腰から下を見てください。明らかに鱗のような、つまりドラゴンの皮膚のようなものが描かれています。つまりルネサンスの時代にも、そして女王プアビの時代にもこのような形でバフォメットが表現されていたということです。そしてその下半身は、つまりは竜の下半身であったということになります。では皆さんを女王プアビの君臨したウルへ案内します。Thank you.
このウルに紀元前2600年、今から4600年ほど前に君臨した女王プアビの墓から大変興味深いものがたくさん見つかっています。レオナルド・ウーリーらの努力によるものです。で、その中の一つにヤギに似た動物が表現されているものがありました。これは牛です。女王プアビは並外れた大きな頭を持っていたことで知られています。その冠と言いますか、飾り物の中にこのようなものがありました。で、これは何かということですけども、バホメットの顔に酷似しているのが分かりました。で、調べてみます。これがその飾り物ということになります。左が女王プアビの一応復元図ということになっています。この中央の赤い部分に注意してください。で、この姿がですね、ジョルジョ・バザーリがルネサンスの時代に描いた、つまりはバホメットの姿と酷似しているということですね。そして注意していただきたいことはですね、繰り返しになりますけども、右のバホメットにはどうやら尾があり、左のまあヤギのような動物はですね、実はヤギではなくて下半身がヘビ、つまり大蛇、つまりドラゴンのようになっているということです。つまりここに描かれている、まあ、バホメットはですね、共に下半身が竜になっているということですね。つまりバホメットイコールドラゴン説へとつながっていきます。もう一度確認してください。右がジョルジョ・バザーリの描いたバフォメット、左が女王プアビの墓から見つかったバフォメットに酷似した、まあ、動物イコールドラゴンということになります。となると、中央のこのバフォメットはヤギではないということになります。そしてヤギではなくて竜であると考えると、世界の神々の謎解きもまた大きく一歩前進することになります。ところがここで一つ問題ができるわけです。一般にバホメットと言われている、まあ、像はですね、下半身が人間のようにして描かれています。なぜでしょうか。どうして竜をですね、人間のように描いたのでしょうかということになりますが、実はこの原型の絵を描いたのは1856年、ずっと後になってからエリファス・リーバイという人が描いたということが分かりました。つまり首から下は最近の創作ということになります。まあ、こうしてともかくもバフォメットの像が生まれたということです。で、さらに興味深いことにですね、あのルネッサンスの時代のレオナルド・ダ・ヴィンチはこうした事実をすでに知っていたということになります。それを表しているのがレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家がその原画を描いたとされているアンニャリの戦いということになります。この絵そのもの、つまりスケッチ画はルーベンスによってコピーされたものだと言われていますが、それはさておきですね、このアンニャリの戦いの絵の向かって右側にはドラゴン、竜が描かれています。そして向かって左側にはラム族、つまり爬虫類の顔をしたレプタリアン族の人物が描かれています。つまり隠し絵になっているということですね。今矢印で示したところにドラゴンが表現されています。向かって右側はサーペント族ということになります。そして向かって左側にはレプタリアンの人物が描かれています。注意深くご覧ください。これも隠し絵、騙し絵ということになります。一見すると左の人物は盾で顔を隠している兵士のように見えますが、見方を変えるとその顔はそのままレプタリアンの顔になります。注意深くご覧ください。上が兵士の顔ということになります。で、その顔に着色してみます。緑の部分に注意してください。つまりこれも隠し絵、騙し絵ということになります。そしてこの顔は日本の法隆寺に所蔵されている侍像の顔と一致します。
他にもこの絵の中には数多くの騙し絵、隠し絵が仕込んでありますが、ここで重要なことは、このアンギャリの戦いの絵はですね、中央で2つの組に分かれているということです。向かって右がサーペント族、つまり竜族ということになり、そして左側がラム族、つまりデイビッド・アイクの言うところのレプタリアン族ということになります。どうしてダ・ヴィンチはそんなことを知っていたのかという質問は大変野暮な質問ということになります。で、バフォメットイコールドラゴンということになります。で、このアイデアはですね、白間夏生さんという方からいただきました。バフォメットの姿を見ていたらですね、私にはドラゴンに見えるというわけです。まさに柔軟な思考の持ち主の方ということになります。常識にとらわれないで自由にものを考えることができる人のみがこうした事実を発見することができます。で、結論ですけども、右がバフォメットです。下半身は後々創作されたものということですね。で、中央がジョルジョ・バザイの書いたバフォメットということになります。そして左が女王プアビの、時代にすでにあった像イコールドラゴンイコールマルドックということになります。そして下がレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる暗原の戦いの絵です。そしてその右がですね、これは現代アーティストによる創作的なドラゴンの顔ですけども、酷似している点に注意してください。で、あとは選択の問題ということになります。バフォメットはヤギなのか、それともドラゴンなのかということです。ドラゴンと考えると今までの神々の謎がすんなりと解けていくということになります。つまりマルドックはサーペント族、そしてその父親はつまりエンキエア・プロメテウスということになりますけれども、エンキエア・プロメテウスはつまりはサーペント族ということになります。その息子のマルドックですから、このような姿で表現されていても何らおかしくないということになります。続く動画の中でもう少しマルドックの謎について考えてみます。This is a picture entitled The Battle of Anghiari, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. However, in this picture, a dragon god representing Marduk is drawn on the upper right, and a reptilian god representing Inanna is drawn on the lower left, and on the right of the corner are Roman soldiers, and on the left is King Christ. In other words, the picture of the Battle of Anghiari is not a picture of Anghiari on the battlefield, but a picture of the conflict between Marduk and Inanna. ダ・ヴィンチが描いたと言われるアンギャリの戦いと題された絵画ですが、この絵の中には右上側にはマルドックを表す竜神が描かれ、左下にはイナンナを表すレプタリアンが描かれています。そして中央右にはローマの兵士、左にはカイン・キリストが描かれています。つまりアンギャリの戦いと題された絵画は戦場のアンギャリの絵を描いたものではなく、マルドックとイナンナの構想を描いたものであるということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。この動画の
大変重要なポイントですから、もう一度画面を見ながら説明しておきます。ダヴィンチなる画家が描いたと言われているアンギャリの戦いと題された絵です。この絵の右上には竜が、そして左下にはレプタリアンの、まあ、兵士が描かれています。隠し絵です。竜はマルドゥック、竜人マルドゥックを意味します。そしてレプタリアンは言うまでもなく異難なマリアを意味します。つまりアンギャリの戦いと題されたこの絵はマルドゥックとイナンナの構想を象徴的に表現した絵ということになります。が、最大の謎はこうした事実を発見したのは2012年以後の私林博史です。なぜ今から500年前のレオナルド・ダ・ヴィンチなる人間がこうした事実を知り得たかということです。Or, another name of his is Prometheus, was murdered by Enlil's son Nergal. Nergal attacked Enki with his three pets, a scorpion, a snake, and a dog, and he ended with a dagger onto Enki's neck. It is Mitra, straddling a bull or Enki, who pulled a dagger out of Enki's neck andtried to save the life of Enki. This is represented by Greek sculpture or statues of Mitra. The bull is Enki himself. In Mesopotamia, Enki was often called Enki Bull. Then, inheriting the intention and the will of Enki after his death, it was Marduk, son of Enki, who took the position of Enki toguide humans. The symbol of Enki is the one eye, or so-called all-seeing eye, and the symbol of Marduk is the triangle. Nowadays, one eye surrounded by a triangle is a symbol of Freemason. But why is a triangle the symbol of
Marduk, I, Hiroshi Hayashi, will explain about this with evidence in this video. 延期はエンディルの息子のネルガルに殺害されます。ネルガルは自分のペットのサソリ、ヘビ、犬を使って延期を攻撃し、最後に短刀で延期の首を切ります。その延期ブルから短刀を抜き、延期を助けたのがミトラということになります。その様子を表したのはギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。で、その延期の意思を継いで人間指導の立場に就いたのが延期の息子のマルドゥックということになります。延期のシンボルマークは片目の目ということになり、マルドゥックのシンボルマークが三角形ということになります。現在フリーメイソンが使っている三角形で囲まれた片目ということになります。つまり目は延期の目、三角形はマルドゥックの三角形ということになります。が、なぜ三角形なのか、三角形がなぜマルドゥックのシンボルマークなのか、この動画の中ではそれについて証拠を添えて説明します。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。まず皆さんにメソポタミア周辺に残るバウンダリーストーン、つまり境界石に表現されているマルドゥックの紋章をご覧いただきます。これが境界石です。その境界石にマルドゥックが表現されています。今黄色い四角で囲ったのがマルドゥックです。そして同じようなまあ、紋章がですね、別の境界石にも表現されています。右の境界石にもマルドゥックが表現されています。で、そのマルドゥックの紋章といいますかシンボルマークの中にですね、三角形が描かれている点に注意してください。この三角形は何かということになります。今赤い色をつけてみました。三角形が表現されています。つまり三角形とマルドゥック、マルドゥックと三角形はこのように、まあ、関係し合っているということになります。で、もう少し詳しく調べてみます。マルドゥックのレリーフはメソポタミア周辺に残っています。マルドゥックです。マルドゥックは愛玩ペットのムーシュスーを連れていました。それはともかくもマルドゥックというのは延期の息子ということになります。そのマルドゥックの紋章に三角形が表現されている点に注意してください。この三角形は何かということについては続く動画の中で説明しますが、右はメソポタミアの、まあ、復元された布ということになります。この中にこのような模様が表現されています。これは何かということですね。で、調べてみましたと言いますか、照合してみました。私はこの紋章はマルドゥックの紋章であると考えています。上段に4つの目が表現されている点にも注意してください。下半分は三叉剣ということになります。そして上半分はつまりは隙もしくはクワと言われているものです。三角形が表現されています。そしてその三角形がバウンダリーストーンの中にも表現されていて、現代アートの
中で表現されている、マルドックが持っている、武器としても表現されています。もともとマルドックというのは、つまりは武器の名前であったということになります。いつもマルドックという神がですね、その武器を持っていたために、その神のことを人々は、人間はマルドックと呼ぶようになったと言われています。つまり、マルドックのシンボルマークは三角形であったということになります。by 林博士説です。で、左はウルの女王プアビの墓から発掘された二重マスゲームと呼ばれている、ボードですけども、これはゲームではありません。それについては別のところで説明しますが、ともかくもそのボードの中に4つの目が表現されている点に注意してください。4つの目は丸で囲まれています。つまり、10の位を表すことになります。現在の今でもですね、1に丸をつけますと10になります。同じコンセプトです。そして上、上段にはですね、このようなアーティファクトもメソポタミア周辺で見つかっています。一般にはミトラの像と言われていますけども、ミトラの像ではありません。延期、つまりプロメテウスの像ということになります。4つの目、つまり40を表します。40は延期、つまりプロメテウスの神聖数ということになります。つまり目はプロメテウスの目ということになります。つまり目と三角を合わせて作られたのが私たちが現在言うところのフリーメイソンの目ということになります。目と三角、あるいは三角で囲まれた目ということになります。右は現在アメリカの1ドル札の裏に、印刷されているフリーメイソンのシンボルマークということになります。こうして三角と目がつながりました。繰り返しますが、目はプロメテウスの目、そして三角はその息子のマルドックを表すシンボルマークということになります。その三角形は時々あちこちに現れてきます。下はミトラ教の神事の様子を表した絵ということになります。このミトラ教の神事の絵の中央ですね、中央にミトラが表現され、向かって左側にエンディルライオンが表現されています。日本の不動明王ということになります。そして中央に、短剣を抜いているミトラが表現されています。こうしてミトラは延期、つまりプロメテウスの命を救おうとした、あるいは救ったということになります。で、結論ということになります。マルドックと三角形、三角形とマルドックですね。で、この事実は現在の私たち人間にとってとても重要な意味を持つと私は考えています。ということで、もう一度おさらいして、それを今日のこの動画の結論とします。今ご覧いただいているのがメソポタミアに残るバウンダリーストーンです。その中にマルドックの紋章が表現されています。三角形、つまり武器ということになるわけですけども、とアイガンペットの無臭数ということになります。中央のバウンダリーストーンが分かりやすいと思います。無臭数と、そしてつまり三角形のスキクワとも言われてますけども、武器と、そしてその2つが表現されているということですね。それがマルドックの紋章ということになります。その三角形がマルドックと三角形を結びつける証拠ということになります。つまりこの三角形がマルドックの象徴的なシンボルマークとなったというわけです。で、マルドックです。無臭数という動物でそれが証明されます。つまり上に描かれているのはマルドックの紋章ということになります。マルドックというのは延期の息子ということになります。延期はエンディルの息子のネルガルに殺害されます。ともかくも、こうしてマルドックの紋章が決まったということになります。そして、右上はですね、私が偶然見つけた、メソポタミアの、復元された布ということになります。上に4つの目が表現されている点にも注意してください。で、この赤枠で囲った部分ですけども、
上半分が三角、下が三叉剣、つまりマルドックになっています。マルドックというのはもともとは武器の名前でした。で、下にマルドックを表現した絵を集めてみました。赤い絵はですね、これは現代アートに描かれているマルドックということになりますが、まあ奇妙なことにマルドックは左手にですね、三角形の隙、もしくはクワ、もしくは武器を持っている点に注意してください。こうしてマルドックと三角形がつながっていきました。つまり三角形はマルドックのシンボルマークということになります。そしてプロメテウスの目とですね、三角形を合わせて現在のフリーメイソンのシンボルマークになったと私林留氏は考えています。三角形です。そして目についてはですね、これは女王プアビの墓から発掘された、まあ、ゲームボードということになってますけども、その中に目が表現されています。4つの目、つまり40を表します。20枠で囲まれてますから10、10、10、10の40というわけです。40というのは延期エア、プロメテウスの神聖数ということになります。その目とマルドックの三角形を合わせてできたのが三角形の中の目ということになります。つまりマルドックはこのような形で、私はプロメテウスエア延期の正当な後継者であることを私たち人間に示したということになります。上のようなアーティファクトも見つかっていますが、これはミトラ像ではありません。延期エア、プロメテウスを表した土偶ということになります。そして目と三角を合わせてできた紋章が右の紋章ということになります。そしてそれが現在はフリーメイソンのシンボルマークとなっているということです。これで三角形がどういう意味を持つか皆さんにも分かっていただけたと思います。The Illuminati Triangle mean? Olaf Simons, researcher on the Illuminati at the Gata Research Center, answers in the Gata Best Answer website that the triangle with the eye is not an Illuminati symbol, but the Christian Trinity of the Eye of Providence.It is a Roman Catholic Christian symbol that emerges in the Renaissance. It is usually depicted in a triangle in order to get the additional Trinity into the picture. I, Hiroshi Hayashi, just wonder if what it mentions here is correct. What is it
the triangle stands for. Here, I can show you my answer. イルミナティのメンバーたちが使っている三角形にはどんな意味があるのでしょうか。ベストアンサーの中でゴタ研究所のイルミナティに関する研究員のオラフ・シモン氏は次のように答えています。目を持った三角形はルネサンス期に現れたローマンカトリックのシンボルです。イルミナティのシンボルマークではありません。三角形は普通三位一体を表すものです。つまり摂理の目ということになります。が本当にそうでしょうか。三角形は何を意味するのでしょうか。その謎についてここで考えてみます。広し林市浜松シティジャパン。三角形の解釈についてさまざまな研究家がですね、さまざまな意見を発表しています。三位一体説が一般的ですが、幾何学模様説ですね、あるいはそれぞれの辺にはそれぞれの意味がある説などなどが、私林浩司の解釈は全く違ったものです。結論を先に言えば、目はマルドックの目です。固めのマルドックです。そして三角形はまさしくマルドックのシンボルマークということになります。まず皆さんに知っていただきたいのはですね、目、つまりカトリックが言う Eye of Providence の目は、実は紀元前2600年頃にはすでに存在していたということです。その証拠はですね、女王プアビの墓、ウルのジグラートの近くにある女王プアビの墓から発見された、二重マスゲームと呼ばれているゲームボードですが、これはゲームボードではありません。神々のカレンダーですが、それは今日のポイントではありません。その二重マスゲームの模様の中にすでに目のマークが表現されています。で、その目のマークで表現されている神は誰かということになりますと、神聖数40を表すところから、まさに延期エアプロメテウスの目ということになります。まずそれを皆さんに納得していただきたいと思います。繰り返しますが、ここが重要です。紀元前2600年、今から4600年前にすでに Eye of Providence 摂理の目なるものは存在していたということになります。カトリックのシンボルマークではありません。それをまず皆さんに納得していただき、その後三角形の持つ意味について説明します。Wikimedia writes about the Eye of Providence as follows. The Eye of Providence is a symbol depicting the all-seeing eye of God in a triangle and or surrounded by rays of glory. It can be a real Christian symbol, in which case the triangle stands for the Christian Trinity, butIt was also taken up by 18th century Freemasons. In the 20th century, it was adopted as a symbol of Tao Dai, which is a new religious movement founded in Vietnam.
No, no, no. The Eye of Providence is a symbol of Illuminati and Freemason, not of Christianity. It originated from the Eye of Prometheus. Here is its evidence and proof. The Eye of Providence, つまり摂理の目というのは三角形で囲まれた神の目ということになっています。ウィキメディアにも次のようにあります。The Eye of Providence は正しくはキリスト教のシンボルである。目を取り囲んでいる三角形はキリスト教でいう三位一体を表している。周りの光線は栄光を表す。が、18世紀まではフリーメイソンによっても取り上げられていた。20世紀になってからは、カオダイ、つまりベトナムの新しい宗教運動のシンボルとしても採用されていると。No, no, no! 摂理の目はイルミナティとフリーメイソンのシンボルです。キリスト教のシンボルではありません。もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。その証拠と証明をこの動画の中でお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。The Eye of Providence は、もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。それを順にこの動画の中で証明します。ジョー・プアビーが君臨したメソポタミアのウルからこのようなゲーム版なるものが発見されています。現在このゲーム版なるものは大英博物館に所蔵されています。世界最古のゲーム版と呼ばれています。これはゲーム版ではありません。カレンダーです。今そのゲーム版なるものを皆さんにご覧いただいてますけども、このゲーム版なるものには5種類の文様が描かれています。5種類あります。で、まあ、簡単にこれがカレンダーであることを説明しておきます。右から7つが7曜日を表します。そしてチップあるいはコマのようなものを毎日1個ずつ動かしていきます。で、1回動かしましたら左の方に1つずつコマを進めていきます。こうして 7×13 で91という数字が出てきます。これを4シーズン繰り返しますと364になります。何らかの形でまあ、1を足しますと365になります。この方式は私たちがトランプと呼んでいる、まあ、あのトランプですね。カードのカレンダー説と一致いたします。このウルのゲーム版イコール、まあ、カレンダー説は、バイ・林・ヒロシ説によるものです。まあ、このようにして、まあ、これはカレンダーとして使っていたということですね。で、模様が一致したときには、その神の日だということに、まあ、定めていたのかもしれません。それは私の、まあ、仮説です。ともかくもこれはゲーム版ではありませんが、これは今日のポイントではありません。ここに5種類の模様が描かれているということです。で、それをこれから順に説明します。まあ、この、カレンダーの使い方は別のところで詳しく説明しました。で、これからその5種類の模様を見ていただきます。これが、まあ、イナンナ・イシターの文様であることはもう言うまでもありません。八方向に伸びる、まあ、金星を表しています。そして右がイナンナ・イシターです。メソポタミアでは、イシターと呼ばれていました。で、これがウルクですね。あの、ウルクの残る、まあ、あの、レリーフです。で、このイナンナ・イシターがこのように描かれていますけども、ウルクがイナンナ・イシターの本拠地ということになります。ギルガメッシュ物語の舞台ともなったのがウルクです。で、これがイナンナ・イシターであることはいいですね。そしてそのもう一つこの5が4つ書いてあります。これは5子20で20を表します。20というのはシャーマー氏の神聖数です。すなわち、まあ、イシターとシャーマー氏は、まあ、兄弟関係にあったと言われています。
そして後にですね、イフターとシャーマシが組んでキリスト教を立ち上げます。20はシャーマシの神聖数です。太陽を表しています。右がモスの紋章です。で、一番右がですね、これがシャーマシの世界最古のレリーフと言われています。頭の周りに、まあ、ハローをつけている点に注意してください。その先に光線が伸びています。で、神々の、バビロニの神々について復習しておきます。で、頂点にイシュタールが立ち、左に神、そして右にシャーマシがいます。で、それぞれの神の神聖数をこれから皆さんにご覧いただきます。アヌ号ですね。そして、ここにいるのがエンリルです。そして、その下にいるのがエア、すなわち延期です。そして、ここにいるのがイシュタールです。イナナですね。日本ではイナナと呼ばれていました。で、これがシャーマシです。そして、その下にニフルサムです。延期のお姉さんとも言われています。まあ、延期と組んで人間の改造をしました。それぞれの、神聖数をこれから お見せしますから、注意深くご覧ください。アヌ王は60です。アヌ王は60です。そしてエンリルは50です。そしてエア、延期は40です。ここが重要です。エア、延期は40です。そして、イシュターは15です。神聖数は15です。そして、シャーマシは20です。そして、ニフルさんは12です。ここで重要なのは、延期が40であるという点です。これが延期の神聖数です。で、その神聖数40について、もう一度考えてみたいと思います。先ほど紹介しました、5種類の文様をもう一度見ていただきます。これが5種類の文様です。一番上の左が、これはイナナ・イシュターのシンボルマークです。金星を表します。で、その順にこれからこの文様の謎を解いていきますけども、これはイナナ・イシュターの文様であることには間違いありませんね。そして、ここに死後20ですから、これはシャーマシの文様ということになります。で、5はですね、これ50と読みます。50と読みますと、これエンリルです。で、12は言うまでもなくネフルサングです。そして40が延期の、まあ、申請数ということになります。で、20枠は10と数えます。ですから、15の5は50と数えます。そして一番右も4ではなくて20枠になっていますから、40と、まあ、読みます。そうしますと、神々の申請数とパーフェクトに一致します。60がアヌ王、50がエンリル、40が延期、12がニフルサグですね。それから20がシャーマッシュ、15が、イシュターということになります。イシュターは8方向に伸びる、イナナイシュターはですね、8方向に伸びる星をかたどっています。で、ここに12がニフルサグ、まあ、12称号しているわけです。ここが重要ですね。これで40、40で、40というのは、これは延期の、まあ、申請数であることがわかります。こうして、40という申請数と、そして上の、目の模様ですね、と重なります。つながっていきます。すなわち、目の模様は延期であることを示しています。ここが重要です。目の模様は延期であることを示しています。その延期の息子がマルドックということになります。延期の息子がマルドックということになります。こうして一番向かって右に注意してください。目が4つで40。そして40は延期の申請数である。そしてその申請数、延期のですね、息子がマルドックであるということになります。ここが重要です。延期の息子がマルドック、すなわち40ということになります。さらに、ダメ押しをしておきます。同じウールからこのようなハンドバッグのようなものが発掘されています。現地の考古学者の先生たちはこれをバケツと説明していますが、バケツなんかではありません。もっと意味のあるものです。そのハンドバッグのようなものの表面には2種類の文様が彫刻されています。上がイナナ・イシュターの文様です。下にはですね、目が4つ彫刻されています。40、すなわち延期のシンボルマークであると同時に、延期の申請数ということになります。まあ、ちょうど、まあ、延期のいたエリドゥと、それから、イナナイシュターのいたウルクの間に、ウルがあったということから、まあ、その調和を保つために、このように2種類の文様を刻んだと、林博士は判断しています。そして、この目がですね、の後の、イルミナティのシンボルマークと、なっていきました。by 林博士説です。そしてこの目がですね、まあ私が知る限り、私が発見した範囲ではですね、最も古いイルミナティの目のシンボルマークということになります。by 林博士説です。注意深くご覧ください。ここで初めて、歴史上初めて
目が登場するということです。そしてその目が、後のイルミナティのシンボルマークとなっていったということになります。バイ林浩司説です。ここが今日のこの動画のポイントということになりますから、皆さん自身で確認してください。つまり、目のマークはですね、紀元前2600年にはすでにこの地球上にあったということです。女王プアービの墓の中からそれが見つかったということです。で、その目はですね、女王プアービが残した20マスゲームと言われているゲームボードの中に表現されていたわけですけれども、そこに表現されていた目は40を表すということになります。40というのはエア延期、プロメテウスの神聖数ということになります。つまり40はプロメテウスということになるわけです。で、そのプロメテウスとマルトックの関係についてはですね、最もわかりやすい例としては、ニューヨークのハドソン湾に立つあの自由の像ということになります。あの自由の像なるものは、プロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソウス、つまりプロメテウスの息子のマルドックをモデルにして作られた像であるということです。つまりマルドックはプロメテウスの正当な後継者ということになります。マルドックがプロメテウスの目、つまりエア延期の目を自分のシンボルマークとして使っていたとしてもおかしくありません。で、そのマルドックはどんな神であったかについてはこの後すぐに説明します。ここでは要するにあの自由の像なるものはプロメテウスを題材にしてギリシャ彫刻のディオニソースの像を元にして作られているということです。まずそれをご覧になっていただき、その後でマルドックの、歴史的な意味について説明します。さらにその後になぜ三角なのかということを皆さんに説明します。延期とマル